さんは。わあ、たまや。え、花火なんで？年越し花火ね。こんばんは。ひなっぴありがとう、なべっちありがとう、よしありがとう、けいありがとう、なべっち、おどお腹すいた、ありがとう、花火もありがとうね、なべっちありがとう、まぶろしさんありがとう、くぼさんありがとう、ひでくんありがとう、いつつさんありがとうございます。ちょっと今書き物をしてるので、泣きが急に泣き始めた。お付き合いいただこうかなっていう感じです。どうしたの？パンダや、パンダだ、泣きちょうだい、置くよ、あ、ちょうだい、泣き、なんだあのルキアンタは。お疲れ様。今日ね、あのキャンパスボード記入してきました。はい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 、ラキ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 。そう、さっきね、家帰ってきてからね、なぜかめっちゃ掃除がしたくなって、そう、年末の掃除ね、私結局できなかったんよ、時間的に。ちょっとだけ、いててててちょっとだけやりました。超嬉しい。ちょっとだけやるだけ、やるだけでね、全然違うからね。スッキリした。だからよし、ね、サイズ A4 ぐらい、多分 A4 ぐらいだと思う。体感は A4 だった。ねえ、なにラキ？手のかかる子や。ラキって、ラキってじゃない。自由奔放で一人が好きなんじゃないの、猫って。真逆な、なんか世間一般の猫のイメージと真逆な子で可愛い。ほんまに真逆や。猫のイメージめっちゃ変わったもん、ラキに出会って。パンダさん洗濯したよ。え、そう、今日さ、なんかその年賀状で使う筆ペンを買わなと思って、こう
事務所で、あ、筆ペン買わな、アマゾンで頼もうって言いながら、なんかちょうどそれで脳裏にラキの砂を買い替えたいっていう、あの新しい砂にしようって思ってたことを思い出して、あのついでに一緒に頼もうと思ってアマゾンでラキ砂って検索してしまった出るわけないっていう。ボケてるなって、書き物しすぎて頭おかしくなってた。白のポスカが来た。そう、あのさ、去年が受け取ってさ、あの年内に書き終わってって言われてさ、いや無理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 と。なので、あの交渉して期限延ばしてもらったんで、いや別に書いてもいいよ、別に書いてもいいんやけどさ、あのオールでラストライブ出ることになるけどいいもうそれがいいなら別に書いてもいいけどさ、別にいいよ、別にだからゆっくり丁寧に書きます。ちゃんと筆ペンもね買ってきました。ちょっと達筆系でいきます今年は、まあ、去年もそんな気するけど、筆ペンをね買いました。やっぱ筆ペンとかね達筆しながら書くとテンションも上がってきていい感じになりそうです。どうした？そう、筆ペンフーフー震えるフーフーみたいなね、初めて君へのグリーティングカード、ドゥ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 。あ、そうデコチョキね結構届いてるみたいで嬉しい。
結構ね頑張って書きました。デコチキは楽しいね、楽しい、すごい。デコチキの楽しさに気づいてしまった。そういうものね、追加でね注文してくれた方がいるのでね、その分をねやっております。すごい嬉しい、ありがとう。めっちゃ嬉しい、はかどる。はかどり一戦です。自分で言って鼻で笑うって。こんばんは。明日はね最後の特典会ですけど、もうお互い椅子欲しいよね。絶対並ぶ側もしんどいし、私も絶対疲れちゃうだろうし、頑張ります。気をつけてきてくださいね。1,2,3,4,5,6
腹減った。ちょっとね、腹減っ、あ、鶏肉買えばよかったな。忘れてた、最悪だ。今日とかもね、早く寝ようと思ってたんですけど、なんか今じゃあ眠たいかって言われたらそんな眠くなくて、じゃあ書き物やっちゃおうっていうね、魂胆です。マクド以降食べてない。なんかマクドの食べた後めっちゃ胃もたれして、帰り道がめっちゃ気持ち悪かったのね。だからさ、ご飯買う気になれなかったの。グッズでこっち来て今終わらせてる。ほんとごめん。明日に渡すね、マネージャーさんに。本当にごめんね、ありがとう、めっちゃ嬉しい。そう、めっちゃ胃もたれしておもろいよね。普段マックで胃もたれしないのになと思って、不思議と思いながら、おえーと思いながら帰って、そう、ご飯買おう、買ったら買わないと絶対後悔するって。ありがとう、優しいね。でこっち今日はね、終わらせる絶対。起動した。レクちゃん、ういちょ、うん、かわいい、寝た。出て。どっちがいい、下？下？上いかん。上ダメ。せーの、おい。動いてるしね、アイドルはずっと歌って踊ってカロリーバカ消費してるしね。私も別にそんなもともと太るタイプじゃなかったけど、ピムス入ってより痩せたもん。だからピムス入る前から知ってた人にはめっちゃ痩せたねって結構言われるんだよね。だから来年から怖いわすぐプクプク太っちゃいそう。まず年始で家族とダラダラしてる間にプクプク太って、絶対痛い目見るわ。絶対太るもん。あい、でも絶対頑張りたい。え、でもさ、結構さ、出世したねって言われるけどさ、私結構 AKB の終わりかけのあたりこんな感じじゃなかった？これそんな変わってるかなと思うんだよね。変わったよ、変わったよね。自分で痩せたとか言っといて、なんかどうなんだろう、変わったんかな。やっぱペースも入ってごっそり痩せたかな。
嬉しい。でもなんかピムスカニュージーよりなんかすごい大人っぽくなったなって、なんか最近すっぴんがなんかマジ大人なんだよねさっきめっちゃ思ったもん、いやなんかすっぴんが大人なんだけどと思って、ラッキー何してんの。人が大人だなって思った。まあね、年を取ってしまうことは。あ、今日ね足りなくなった化粧品を眉と買いに行ってて、あめっちゃお金使っちゃったんだけど、必要経費必要経費って思ってるんだけど、そんなことは置いといて、あのあれなんだっけ、そうそのスタジオを使うきっかけになったのが眉が去年の誕生日プレゼントでくれたからなんだけど、マヨに誕生日にもらってここまで持った。1年とはいかなかったけど9ヶ月持った。すごくない？めっちゃ持ったなと思って、めっちゃ持ったよね。なんなんほんまに、情緒不安定なん。今日綺麗にしたばっかりやのに、どうしてフラキちゃん、どうしたの。あとビビリやだと思う。やっほー、大丈夫。なんかあのキャンドルとか置いてるところに突撃したら気が、ハサミどこいたっけ。うわ立つのめんど、うわ立つのめんどくせー、くそーどうしよっかな、立つかおにぎりあるじゃん、おにぎり食べよ、よいしょ。本当に猫のおしっこって臭いよね。今日も改めて思ったわ。あ、猫のおしっこって本当独特なさあ匂いする。嗅いでみてほしい、本当にみんなに。ね、なかなかの香りだよね。なんかね、腹毛はね、なんかね、毛の匂いがあるのよ、ラッキー。
いい匂いなんだよね。毛の匂いが好きなのラキナ。って何？あ、そう、明日さ黒衣装着ようかなって思ったんだけどさ、いやこれさ見えるなと思って、ブツブツがちょっと無理っこめ変えちゃうかもしれない。今日配信見た人は黒着るって思うよね。いやでもね、洗ってみて思ったんだけどね、ブツブツがね見えてねしまうんだよね。あれはかなり見えるから、もう乗せるときにめっちゃ修正してもらわないといけなくなっちゃうから、ちょっと紺にしちゃうかもしれない。まあその紺の衣装もブツブツできた原因かもしれない一つの可能性のものなんだけどさ。いや気になるよ、すごい悩んでるもん、めっちゃ悩んでるマジで。毎日見るたび超落ち込む。よしさんありがとう、ゆうありがとう、ひなぴありがとう、クリポンありがとう、ネモありがとう、ハレンチさんありがとう、たくやありがとう、こげちゃんありがとう、ケイクイーンさんありがとう、チャンピオンさんありがとう、こげちゃんありがとう、ラルもありがとうございます。そう結構ね気にしてるね私は、うん、結構毎日ねそのこと考えてる。ちょっと明日ちょっと早起きできたらファンデーション的な、いやあのね凹凸があるから色味は隠せても凹凸は隠せないんだよね。あとそのファンデーションとか塗りたくないんだよねあんまり。もう本当にこれ以上ひどくなったら精神崩壊しちゃうからさ、余計なものを塗りたくないっていう気持ちはめちゃめちゃある。今めっちゃなんか広がってってるから、プレゼントギフト、あこれ私がもらえるの、あ私がもらえるの、え広がってる、あのデコルテ鎖骨のとこに広がってきた。今日の服とかもね配信じゃね乗らなかったかもしれないけどね、あの普通にめっちゃ見えてた。肉眼で見たらもう今日の服もアウトだからね。首元詰まってる服しか着れない今。今日はもう配信だったから映んないかなと思って着れたけど。そう。岡崎ありがとう。
と皮膚科行けるかな、早起きできるかな。できるだけ寝たいという気持ちもありきり。30日もやってるかな。いや、ステロイド塗ってるんよ。ステロイド塗ってるんよ、毎日。何も変化がないんよ。アトピー患者だからステロイドでアトピーが治るのは知ってるけど、これがアトピーとは全く違う生き物なんだよね。なんか黒衣装って胸元も空いてて、なんか隙間が、あのおっぱいある人が谷間見せるようななってる服の みたいなやつのやつなんだけど、あそこから多分ね、胸元に広がってるブツブツがね、丸見えな気がするんだよな、位置的に。あと腕の袖も短いから腕のカラも出る。ちょっと厳しいかもしれない。私も一番好きな衣装だから着たかったんだけどね。お腹空いてるのにおにぎり食べる気にならないの、なんでだと思う？でもなんか今日はちょっと調子いいな。マジ日によって変わるんだよね。変だよね。生きてるみたいじゃない？まああるっちゃあるけど、めっちゃひどいって感じではない。
そうでも体調すこぶるよくてもね完治することはないんだけどね。でもマジで一回完治しかけてたんだよな、あの時期何だったんだろう。こんばんは。かずともありがとう。集中しすぎて何も喋れない。配信者として収穫です。君がいい何もいらないから、だからそばにいて欲しいだって気づいてよね神様の願い。うわ、やっぱ触っちゃった。夢だけでもいい。帰り合わせてよ。もしも私がスタイル良くてめちゃくちゃ可愛い女の子だったらもういいのに。ね、君がいい。何もいらないから。だからそばにいて欲しいんだって気づいてよって神様お願い。
夢だけでもいい。今日高校時代の時よく聴いてたソフトリーさんの曲がね、たまたまプレイリストで流れてきて聴いた。めっちゃでも懐かしいと思って。ね、聞いてた曲とかってさ、こうわーってなるよね。歌ってすごいよな。こっちにサッカータイムズって消えないものを見落として、狩野英孝さんバージョンしか出てこないんだけど今頭に。あ、それバンプね、すいません。野江子さんってなんであんなに面白いんだろうね。すごいよね、本当。
なんかさ、初めて私さ、このチェキ書くやつでさ、スリーブ買ったんだけどさ、チェキをこのスリーブに入れる瞬間めっちゃ楽しいね。ハマりそうだわ。でこっち来続けたい。なんかクオリティ上げていきたい。めっちゃ楽しい。めっちゃ気持ちいい。スッて入っていく感じがね、たまんない。そうだよ、アイが買ったよ。アイが100均行って選んだ。私が入れてる。オッケーで、こっちきいっぱいやるわ。出すときドローっていうの？そんな遊びあるんだ。知らなかった。特に内緒でさ、アイドルをしてますって人多いよね。私ママとかにももにも隠し事あんまりなさすぎてさ、ほぼないかな、ないからさ、なんか想像がつかない。終わりー。はーい、おにぎりこう。達成感えぐ。よし、イエイ。ありがとう、みんな応援してくれて。アイロンかけしないと。アイシャドウなくしたかと思った。本当にあってよかった。ちょっと水取ってきます。
明日の衣装はデニムと、僕言っていいのかな、まあ衣装変えます。私が言えるのは、あの黒衣装を着るか悩んでるっていう。黒衣装は迷ってますってことだけ言いますね。私も全然想像ついてない、どれぐらい人来てくれてどんな感じになるのか全く想像ついてないんですけど、まあ1枚でたくさんゆっくり話せる状況だったらいいなって思ってます。なので何とぞ、まあ私も結構1月中にもうあの話せる機会を作ろうって思ってるので、まあそれだけ頭に入れていただいていただければっていう感じですかね。そう、だからなんかそう、なんて言ったらいいのかな、まあ、アイドルの私とお話がしたいって思ってくれてる人は、まあ明日たくさん来てくれたら嬉しいし、別にそうじゃないよって人はこう、なんて言ったらいいのかな、こう本当にこれが本当に最後の最後だって思わなくて大丈夫だよっていう感じかな。うん、1月以降は、うん、そうね。でも3月は生誕祭やれたらいいなとは思ってる。でも2月も1回あるかも。ご飯したい。もうおにぎり早く食えばよかった。でもなんか。おもろいことやりたくね、生誕祭みんなで手巻き寿司とか作ろうぜ。
今年の3月18って何曜日？平日ダメじゃん。平日か。悲しい。来年か。平日じゃん。17かな、じゃあ。ビールじゃないよ、キレてるもん健康的。あとめっちゃおもろいことやりたい。なんかアイドルじゃないからこそできる系。おやすみ。でもそろそろ寝ようかな。アイドルじゃないから、別にアイドルでもできるけど、こうなんか組織にいないからこそできることみたいな感じ。イメージ的に言ったらアイドルじゃないとかじゃないな、イメージ組織じゃないからこそできることみたいな。そう、何がいいかな。あ、そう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 、公園で日向ぼっことかする ペイントボール投げ大会。楽しみだね。考えとくわ、いっぱい。トランプ大会、はやぶさスピード対決大会めっちゃみんなと対決したい。スピードの考えとくはいっぱい。だからなんか寂しいって思わないでね。みんなが寂しいってなんか悲しくなっちゃうのを見るのと辛くなるんだよ。だからいっぱいこうやって未来の話して寂しくないようにしちゃう大丈夫だからねって。もちろんね、アイドルとしての私が好きな人もたくさんいるだろうから、そういう人たちに乗ったんのことを否定してるとかじゃなくて、あのもちろんその気持ちがあるのは当たり前だと思ってるし、だからそういう方のこう寂しいっていう思いはたくさん受け止めるので、あの無理にね隠さなくてもいいし、なんだろうな、思いっきりその気持ちをね伝えてくれてもう嬉しいし、
アイドルとしての私はもうあと2日だから、アイドルとして私を応援してくれた人たちはすごく寂しいと思うから、全然隠さずにそのままの気持ちをねでいてくれたらと思います。そう、無理にね隠さなくていいから。ちょっと眠くなってきたわ。じゃあ寝たいと思います。明日に備えて。じゃあランキング見ます。13位ラルムありがとう、12位キノジありがとう、11位マブルシさんありがとう、10位ヒデくんありがとう、9位赤崎ありがとう、8位クボズンありがとう、7位こげちゃんありがとう、6位チャンピオンさんありがとう、5位札幌のウッシーさんありがとう、4位ひなっぴさんありがとう、3位クリポンありがとう、2位ヨシさんありがとう、1位ナベチありがとうございます。ありがとう。じゃあねー、おやすみなさい。みんなありがとう。